ということで皆さん最新211話見ましたでしょうか。第211話を一言で言うとすれば、誰だお前でしょうか。衝撃の展開でツイッターのトレンドにも呪術廻戦が乗るとえぐい展開でした。ということで今回は呪術廻戦最新211話について徹底考察していこうと思います。本考察動画は本誌単行本で第211話を見た方への内容になっていますので、必ず一度お読みになってから閲覧するようにお願いします。まだ見てない方は必ず動画をここで閉じるようよろしくお願いします。それではどうぞ。第211話のタイトルはうむ。前回第210話では死滅回遊のコロニー内に米軍が侵入し、呪術師たちに敵意を持って捕獲作戦を行うも、軍隊が呪霊に襲われることを予期したイタドリたちは米軍を助けることを決意。その中で注目の第211話はまた時間が飛び、イタドリたちは全員巻きと合流します。そんな211話の考察テーマは大きく、天元と日本人の同化がされない理由、長僧の合流、プレイヤー離脱のルール追加、石黒積み木の正体は。それでは考察をお楽しみください。今回第211話では時間が飛び、14日の深夜に米軍が侵入したタイミングから2日半経って11月16日の正午です。どうやらですね、天元と同化するための慣らしは終わったようで、10のコロニーで結ばれた日本列島が彼岸へ渡ったような描写がされた後、イタドリたちと全員巻きが合流してました。そして16日深夜に賢者が厚生宮に攻め込んだことから、今は賢者がつくも天元陣営に勝ち、長僧がつくもに逃がされ、そしてですねつくもがブラックホールを発動させた後の時間軸、つまり賢者はすでに天元の本体に到達しているはず。にもかかわらず未だ天元と日本人の同化が行われていないんです。これにはですね、イタドリ、伏黒、マキたちも困惑してましたよね。理由がわからん。まだ同化を始められないのか、始める気がないだけなのか。伏黒がこう愚痴るのも納得です。というのも賢者の最大の目的が呪力の新しい形を作ること、すなわち天元と日本人1億人を同化させ、1億人の呪力をはらんだ呪霊を作ることだからです。つまりですね、天元が賢者の手に落ちた今、すぐに最終目的であるそれを実行するのが当然。それをしないということはですね、つまり賢者には今すぐ実行できない理由があるということなんです。考えられる可能性は2つ。まず1つ目がブラックホールにより時間圧縮が起きている可能性、次に2つ目が天元と人間の同化にはもう1工程必要な可能性です。それぞれ見ていきましょう。まず1つ目のブラックホールにより時間圧縮が起きている可能性について、第208話でつくもゆきが発動したボンバイエの拡張術式ブラックホール、この必殺の術式が賢者を仕留めるに至っていないのは極めて不自然なため、ブラックホールには攻撃以外の意味合いがあったと考えられます。そしてそれは時間圧縮の可能性がある。そもそもですね、ブラックホールの表面のように重力が究極に強い場所では、そこでは一瞬しか時間が経過していなくても、他の宇宙では永遠に近い時間が流れることになるそうです。そしてつくもが賢者の足を掴んで至近距離でブラックホールを発動させたため、賢者がいたのはブラックホールの表面に限りなく近い場所、つまりですね、科学原則に従うならば賢者のいた場所が時間圧縮に最も起こる場所なんです。そう考え得るならば逃れた長僧が鍵を握ると言えます。というのも長僧はつくもゆきがブラックホールを発動した時に空性結界から突き落とされる形で戦闘から離脱していました。つまりですね、賢者と比べてかなりブラックホールから離れた状態だったんです。つまり長僧は賢者より時間圧縮が非常に少ない状態です。ということはこの後イタドリたちが軍隊の攻撃をしのぎ切り平定チームで合流した後、そこに長僧が加わってからの時間の猶予が生まれたということ、つまりこの推測が当たってるなら賢者は時間に置いて行かれている状態といえ、イタドリたちにとっては大チャンス。しかしそうではないパターンもあり得ます。ここからは2つ目の天元と人間の同化にはもう1工程が必要な可能性について考えていきたいと思います。注目したいのは天元と全人類を同化させる方法が示されていないこと。確かに賢者には日本中の非術師をですね、術師に改造した無意天変の術式がありますが、あれはあらかじめマーキングを施していた非術師の脳を改造することで受肉体の器としての強度を上げるか、術式を覚醒させるという限定的な処置を施すもの。さらに効果範囲は賢者があらかじめマーキングしていた1000年に限られます。つまり死滅回遊の始まりに発動した無意天変では、天元と全人類の同化という作業を行うのはまさに神業。しかし神業といえばある人物を思い浮かべませんか。そう、スクナです。スクナは領域展開含まみずして見せたようにキャンバスを用いず空に絵を描くに等しい、まさに神業と称される超高次元の呪力操作を可能としています。そして賢者も外角を閉じない領域展開は行っていましたが、これは千年を戦い抜いてきたがゆえ、研鑽に研鑽を重ねた果ての技だと思われます。つまり努力であり才能ではありません。そうするとスクナの福間水氏が彼の術式の限界ではなく、さらなる縛りにより術式範囲を日本全土に広げることも可能なのではないかという推測ができます。つまり賢者が確保した天元の本体を日本人1億人と同化させる役割はスクナが担うのではないか。そしてこの仮説の大きな根拠として、スクナの術式が人間を料理する術式である可能性が高いことが挙げられます。少年
ネインでの特級呪霊との戦いの時、スクナは3枚に下ろしたつもりと料理用語を使っていて、さらに第118話がジャンプ本誌に掲載された時、スクナが福間水主を発動した瞬間の煽り文には万死の厨房を現ると記載されていたので、スクナと料理が結びついている可能性は非常に高く、つまり人間を料理して好きな形に変えることも可能だと思います。そうなると人間を天元とあえて混ぜ込むこともスクナなら可能なのではないでしょうか。そうなると必然的に今回第211話のラストにて表現したある人物はスクナを連れ出すための賢者が裏目とつながる人物ということになります。今回第211話でなんとか長宗が死滅回遊平定チームと合流できたことが明らかになりました。久々の登場となる星キララと一緒にいることを考えると、長宗は一旦ですねコロニーの外で体を休めているようです。カムノイト氏が生きていることだけはわかる。だから。そして長宗はおそらく受胎クソゾの中でも唯一カムノイト氏こと賢者の血を分け与えられている存在、そして血がつながっている虎杖悠仁の存在を感じ取れることから賢者のこともなんとなくわかるようです。そんな長宗が賢者が生きていると感じたことから、つくもゆきが廃止したことを確信し、平定チームにその知らせが広まってるんです。しかしですね、長宗が見ていたのがつくもゆきが賢者に体を真っ二つにされる直前までであり、つくものブラックホールを見ていないこと、またですね賢者が言っていたようにつくもゆきの術式情報が呪術総督部に全くなかったことから、僕たち読者とは違いですね、先ほど説明したようにブラックホールの時間圧縮の可能性は考えが至らないと思われます。つまり時間圧縮が起こっていたとしても虎杖たちがその時間を活かせないということ、そうならないためにも一刻も早くつくもの弟子である東堂葵などが真相にたどり着いてほしいところ。また死亡フラグがかなり立っていた調査なんですが、厚生軍での戦いを終えて激戦を生き残る可能性がかなり出てきました。そもそも呪術回戦の作者である芥見先生は万堂小林で語っていたように、話が面白くなるのであればどんなに暗くなっても誰が死んでもいいと思っているという信条を持ってストーリーを作っています。そしてですね、長宗は呪胎クソーズの長兄として弟たちが生き残りやすい世界にするために、特級呪霊たちのですね人間滅ぼし呪霊が取って代わる世界を創造するという目的に途中まで協力していました。事実渋谷事変で五条悟封印のために駆り出された時には民間人を巻き込んで五条悟を攻撃していたりと、非術師に対していい感情を持っていないことは明らかです。つまり人間を大量に殺戮していることからですね、その報いを受けるべきキャラクターという立ち位置でした。しかし第208話にて大量虐殺の懺悔をしたことや、つくもからある言葉を託されたことで今までの長宗というキャラクター性に変化が見られましたよね。長宗、呪いとしては君はここで死んだ、生きろ、今度は人として。自らの心情を全て告白し、弟である虎杖のために自分のことを捨て駒として死のうとしていた長宗、そこにつくもはですね自らを犠牲にして長宗を生かすという方法で長宗に生きる意味を与えたとも取れます。つまりつくもの心意気、そして賢者を倒す意志を受け継いだ長宗は簡単には死ねなくなったんです。たとえ死ぬとしてもそれは賢者の命で引き換えである必要があるとも言えます。よって長宗は今でこそコロニーの外で羽を休めているんですが、物語的な立ち位置からもですね賢者のリベンジマッチの時に最重要キャラクターとして活躍するのではないかと思います。そして今回いよいよ伏黒積み木の救出に必要なルール死滅回遊からの離脱が追加されました。そもそも虎杖たち死滅回遊平定チームがこの死滅回遊に望んでいる目的は大きく3つ、1つ目が賢者の討伐、2つ目が五条悟の獄門教からの解放、そして3つ目が伏黒恵の姉積み木を救うためのルール追加となっています。そして1つ目の賢者の討伐については、賢者の現在位置も分からなかった上、天元を奪われたら日本が終わりという都合上、つくもゆきと長宗が天元を防衛し賢者を迎え撃つという消極策を取らざるを得ませんでした。その結果皆さんご存知の通り、賢者につくも天元長宗チームは惨敗、相当のディスアドバンテージを負ってしまっています。しかし2つ目の五条悟の獄門教からの解放についてはかなり進んでるんです。というのも獄門教の解除に必要な術式を無効化する術式の持ち主である天使クルスハナとの接触には成功、天使からは打点の討伐、つまりですね虎杖悠仁の中にいるスクナの討伐を条件に出されてしまうものの、まだ天使にはですね虎杖の中に打点がいるのは悟られていないように見え、さらにクルスハナは伏黒恵を運命の人と呼び超強力敵、また一人逃げることに成功した長宗が獄門教裏を持ち帰れたことから、天使さえ説得できればこの獄門教裏からも五条悟を解放することが可能だと思います。とはいえ天使の協力条件や獄門教裏の使用方法など未解決の部分も多いので、まだ予断を許さない状況ではあります。そして最後に肝心の3つ目のですね伏黒恵の姉積み木を救うためのルール追加についてです。死滅回遊平定チームが追加したかったルールは次の4つ。
一つ目のですね、プレイヤーのポイントの譲渡を可能にすること。二つ目のですね、コロニーを出入り可能にすること。三つ目の電波遮断を解除し、コロニー内外の連絡を可能にすること。四つ目の死滅回遊から離脱できること。この中で一つ目のポイント譲渡に関しては、日暮ひろみが100ポイントを使い追加済み。そして今回明らかになったことですが、二つ目のコロニーの出入りに関しては、死滅回遊のルールではなく結界のルールということで、追加したところで結局結界に弾かれる可能性があったので、追加するのを保留中とのこと。さらに三つ目のコロニー内外の連絡に関しては、完全な天与自爆となり、結界を素通り可能な全員巻きと移動術式を持つウユイが連絡学会となることで、ある程度は連絡が可能なので後回し。つまり四つ目の死滅回遊からの離脱をですね、追加するのが最優先となったんです。しかしいざ伏黒が小金にこのルールを追加しようとした時、小金は死滅回遊の永続に抵触すると言って、なんと小金側から追加ルールの提案がなされました。それはですね、プレイヤーは身代わりとして新規プレイヤーをコロニー外から招き、100ポイント消費することで死滅回遊から離脱できるというもの。これには伏黒も思わずですね、ちょっと待てと叫んだように、明らかにおかしいです。というのも死滅回遊において100ポイントというのはルール5に定められていたところによると、術師1人を殺すごとに5点、非術師1人殺すごとに1点を獲得できるので、術師換算で20人分、非術師換算で100人分の命と引き換えになってしまいます。つまり外から1人身代わりが来る代わりに、コロニー内の最低20人が死ぬよって、誰かがコロニーから脱出するたびにですね、人数が減るので、死滅回遊の永続とはほど遠い状態になるんです。しかしですね、これは死滅回遊を永続させる小金からの提案ということは、このルールは伏黒の提案したコロニー内の1人と外の1人を入れ替えるよりもより永続に近いものということです。一体これは何を意味しているのか。一つ考えられるのは、死滅回遊のプレイヤーが何も人間に限られてはいないということです。仙台コロニーでは特級呪霊クロル氏がプレイヤーとして数に入れられていたり、桜島コロニーの呪霊直哉も小金がついていたことから、おそらくですねプレイヤーとしてカウントされています。そして賢者と裏梅の会話から、死滅回遊の目的の一つとして非術師を死なせることでコロニー内を呪力で満たすことがありましたよね。これはもちろん天元と同化の前の鳴らしのためというのもあるんでしょうが、もう一つ目的があるように思います。そう、呪いで満たすことによる呪霊の生産です。そもそも呪霊とは、人から漏出した負のエネルギーが集積し形を成したものであり、負の感情、憎悪や殺意などは偽りのない真実だ。そこから生まれ落ちた我々呪いこそ真に純粋な本物の人間なのだ。偽物は消えてしかるべき。第10話で特級呪霊のジョゴが言っていたこの呪いこそ本物の人間という主張、これに賢者は世界情勢も絡めて考えているんです。日本人が呪力資源として消費されることまで懸念しているのには驚いた。というより嬉しかったな。やはり彼女の考えは私に近い。第102話で賢者はつくもゆけの考え方に理解を示し、私の考え方に近いと評してるんですが、これは要するに日本人が呪力資源として消費されることへの懸念が賢者の考えということになります。そして賢者の最大の目的は新しい呪いの形を探ること。とするとですね、呪いの入れ物である呪術師が外国に資源としてたやすく奪われるような情勢は賢者には到底耐えられませんよね。つまり日本に存在する呪いという最上のエネルギーを存分に高めて、その先に到達するものを見る。そのためにですね、死滅回遊を用いて賢者は人類をそのまま呪霊にすげ替えることを目的にしていると推測できます。つまり小金が言うですね、死滅回遊のルールに抵触しないというのは、人間を殺しても呪霊に変わるから問題ないという意味なのではないでしょうか。となると1億人の呪力をはらんだ呪霊というのは文字通り人服的な存在であり、そこからですね、無数の呪霊を生み出させ呪霊大国日本を作ろうとしているという仮説が立つことになるんです。伏黒恵が中学校3年生の頃、八十八橋へ肝試しに行く友人に心配だからと付き添い、謎の呪いにより意識不明の状態になってしまった伏黒恵の義理の姉伏黒つむぎ。死滅回遊の開始とともにですね、彼女の意識は戻ったんですが、今度はですね、回遊のルールにより参加しなければ死ぬ状態。そして今回ようやく準備が整い、伏黒の要請を受け全員巻きがつむぎをコロニー内に連れて行き、一旦死滅回遊に参加したというアリバイを作ってから追加ルールにより離脱させるというシナリオだったんですが、小金ルール追加、コロニーを自由に出入りできるようにしてちょうだい。なんと積み木はもらった100ポイントをコロニー脱出に使わず、コロニーの出入り可能というルールを追加したんです。驚愕の裏切り。当然イタドリははっと耳を疑い、伏黒恵はですね、お前誰だと戦慄の表情を浮かべてます。ではこのルールを追加した伏黒積み木は一体誰なのか、今回は2つのパターンで考察していきたいと思います。まず1つ目が受肉したプレイヤーであるパターンです。そして2つ目が覚醒した術師であるパターン。積み木は無意点編で術式覚醒した方じゃないのと思う方
方もいるかもしれませんが、週刊少年ジャンプ2021年28号に掲載された呪術高専だよりによれば、伏黒摘木はですね、賢者の呪いに当てられ昏睡状態となっていたとありですね、それが術式に覚醒したのか呪物を受肉させられたのかは曖昧なニュアンスになっているんです。さらに単行本7巻に収録されている紀州雷道編にてですね、摘木が呪いにかかった瞬間はどこにも描かれていないので、両方のパターンについて検証する必要があると思います。ではそれぞれのパターンを見ていきましょう。まず一つ目のですね、受肉したプレイヤーであるパターンについて、今回第211話のラストで見られたように、本書を表した伏黒摘木の顔はとても伏黒恵が回想していたようなお人よしの善人がしていいようなものではありません。しかしですね、虎杖悠仁に初めまして恵が世話になっていますと挨拶したり、ルール追加の瞬間までは弟である伏黒恵が摘木の変貌を見抜けなかったりと、ただの成りすましではなく摘木の性格や身振りができるキャラクターということになります。となると肉体はやはり摘木のものであり、その人格や記憶をですね、正確にトレースできる人物が中に入っているものともあります。しかし鹿島はじめや石郡龍などの前例からわかるように、呪物により受肉したプレイヤーは元の人格などほとんど残っていないかのように見えます。しかし一つだけ、乗っ取られた体の記憶などをそのまま引き継げる存在がいます。そう、賢者です。虎杖悠仁の母、虎杖香織の肉体を乗っ取った時には父親に全くそうと疑わせていませんでした。おそらくこれはですね、認識阻害の術式も手伝っていると思いますが、それだけでは限界があるはずなので、記憶も引き継がせると思われます。そしてですね、作中では下等の記憶もたびたび口にしていたことから、このことはほぼ確定でしょう。しかし仮に賢者が摘木の体を乗っ取っているなら、額に縫い目がないことや、賢者本人がこの直前に構成具で激闘を演じていたことなど矛盾点があり、賢者にさらなる能力、例えば分身を作れる能力などがないと成立しないというので、ありえなくはないものの少し厳しい仮説かもしれないです。とすると2つ目の覚醒した術師であるパターンが本命でしょうか。こちらの場合ですね、裏切った摘木は本人だということになります。しかし実は摘木には所々怪しい描写が存在しています。まず摘木は今のところ人物像が弟である伏黒恵の目線でしか描かれておらず、恵からはですね、弟思いで善人と見えてるんですが、逆に言えばそれだけしか掘り下げられていないんです。さらに20巻のおまけページでは、幼い頃の伏黒恵が喧嘩をやめないのを見かねて、伏黒摘木がですね、義理の父伏黒当時に相談しに行っているところが描かれています。この描写から察するに、摘木は伏黒当時が死ぬまでは親子の付き合いをしていたということ、ということは呪術に関する知識や弟恵の血筋のことをですね、当時から聞いていてもおかしくはないんです。この場合ですね、術式を覚醒させ自分にあるはずのなかった呪術を手に入れたことで、伏黒恵を悪の道に引き込んだ呪術師たちに復讐するといった歪んだ思想を摘木が持っていることになります。もちろんこれはですね、元々の摘木の感情ではないはず。人間の理性を舐めすぎだ。力を与えただけで人々が殺し合いを始めるとでも。物事には順序があるのさ。その程度の仕込みを私が怠るわけがないだろう。渋谷事変の終盤で行われた九十九勇気と賢者の問答の中で、賢者が殺しをためらう人間の理性に仕込みをしていることが明かされています。つまりですね、摘木は脳をいじられた時により殺し合いに最適化された考え方に改変されている可能性があるんです。となると摘木が追加したコロニーの出入り可能なルールは、伏黒恵を殺し合いの場から遠ざけるためとも取れます。こちらの説が正しければですね、今までの意味深な描写にも説明がつき、受肉した別人というよりはですね、全然納得できると言えるんですが、摘木本人が闇落ちした敵となった場合、今まで姉を助けたい一心で行動してきた伏黒恵や、それを助けるために生き残ってきた虎杖悠仁が地獄すぎる。しかし主人公格2人をどん底に叩き落とすという意味ならですね、芥見玄介先生はやはりやりかねないと思います。という感じで考察してきたんですけど、皆さんどう思いますでしょうか。ぜひともコメント欄に記載してもらえればなと思います。